いやー、綺麗な虫ですねー。ほれ、うら、うら、うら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 。ゴミ虫を指でつつくと。はい、どうも皆さん、こんにちは。虫もどきでーす。はい、ここに映ってるのは、コキベリアオゴミムシというゴミムシですね。これはアオゴミムシの仲間です。このね、コキベリアオゴミムシはですね、この間私がトラップで捕まえてきたゴミムシですね。他のゴミムシたちは逃がしてあげました。彼らにね、用なかったんですけど、このコキベリアオゴミムシはね、ちょっとね、綺麗だったのでね、取っておいたんですよ。見てください、これ。ほら、綺麗ですよね。とっても美しいゴミムシなんですよね。コキベリアオゴミムシというね、この名前の通りね、この羽の縁がね、黄色くなってるんですよね。わかりますかね？ほら。羽の縁が黄色いゴミムシですね。まあ、オオキベリとかね。まあ、いろいろ、キベリの名のつくね、ゴミムシって何種類かいるんですけども。まあ、その中でも、今回捕まえたのは、このコキベリアオゴミムシというゴミムシですね。はい。でね、今回は、このコキベリアオゴミムシをね、私がこの指でつつくと、一体どんなことが起きるのかというのをね、動画にしていこうと思います。以前ね、マイマイカブリとかね、オサムシとかをね、こう指でつついたり、手で握ったりしてね、刺激臭がしますよという動画をね、アップしたと思うんですけれども、このね、ゴミムシの仲間もね、刺激をすると匂いを出すということなので、実際にね、こうやってつついて、一体どんな匂いがするのかというのをね、やっていこうと思います。では早速、つついてみましょう。ほれ。臭いですね、これ。なんだろう、なんて言えばいいんだろう。なんか薬のような匂いがします。マイマイカブリとかってもっと酸っぱい酸性のね、ガツンとくる匂いがしたんですけど、こいつはちょっと違いますね。違う種類の匂いがしますね。あ、臭っ。消毒液かな、なんだろう。なんかセイロガンみたいな匂いがしますね。臭いなぁ。ほれ。はい。このね、アオゴミムシの仲間、またね、他のゴミムシもそうなんですけれども、まあ種類によってね、異なったりはするんですけど、特にね、このアオゴミムシの仲間っていうのは、こう、つついたり刺激をしたりするとね、メタクレゾールという化合物ですね。それを含むね、分泌液をね、相手に噴射するんですね。なのでね、こういったセイロガンのような臭い匂いを出すんですね。ただね、そこまで強い匂いではなくて、こうやってね、ここから見てる分には全然匂ってこないですね。まあ確かにね、触った指とか、あとはこうやってこのままね、鼻に近づけたりすると結構臭いんですけど、匂いの範囲がね、あんまり広くないですね。マイマイかぶりをやった時なんかね、もうすごかったですけどね。あれ、ドライブ中に捕まえたんですけど、車の中がね、めちゃくちゃ臭かったんですよ。マイマイかぶりだと思ってね、もう手でガッと掴んじゃったんで、もう車がね、めちゃくちゃ臭くなったんですけど、こいつはね、そんなことはないですね。今ね、私がこれだけつついたんですけれども、こう、鼻を近づけない限りはね、そんなに刺激の強い匂いがするわけではないですね。ただね、こう、手でね、ギュッと握ったりすると、多分手がね、臭くなってしまうと思うので、皆様はね、あんまり触らない方がいいかもしれないですね。はい、というわけで今回は、このコキベリアオゴミムシを指でつつくと、一体どんな反応をするのかという動画でした。こんなにね、とても美しいゴミムシなんですけれども、やっぱりね、触ると臭い液体出しますので、皆さんね、もしね、こういう綺麗なゴミムシ捕まえたいなという方いましたらね、そう、匂いがするということだけね、覚えておいてください。それではご視聴ありがとうございました。虫もどきでした。バイバイ。虫もどきチャンネル。